マジか。今日はですね、渓流沿いのとても静かでプライベート感のあるキャンプ場ですね。最高ですね。ここは気に入っちゃいました。いきます。いやです。おお、ステーキはこうかな。鉄板もこのミニ鉄板。オリジナル。いやいやいや、ビーパルのやつ。あれ買っちゃった今月のビーこれパルの。いいっすよね。これにちょうどこう鉄板が乗るんです。そこでこんなんです。うわ。ジョニーズフォレスト。これがやっぱこうステンレスじゃないんで、少し組みにくいんですよね。こんな感じですね。なるほど。こういう感じで。でこの100均の網も。はいはいはい。使うものもですね、確かにね。お肉いきます。えい。いきましたわ。マジですか。うわー。感じです。どうかな、見た目はいいんだけどね。うわ、あ、ちょっと焼きすぎたかな。いただきます。あ、うまー。全然ミディアムじゃなかった。そうそう。いただきます。ちょっと焼きすぎちゃった。もう植えた瞬間から美味しいじゃないですか。